少し暑い。あ、すまん。私はティルビッツ。北方で一人だけの留守番が長かったせいか、いつしか孤独なる北欧の女王と呼ばれるようになった。いいあだ名だと思うのはやめてくれ。この名には虚しさだけしかない。北に長く囚われ、故郷に戻ることさえかなわなかったこの私を今更連れて行く気？そう、お前について行ってこの世界を見てみようか。待つことに慣れてしまうと待っていたものの価値が失われる。敵の選択は慎重にね、指揮官。姉さん、そういえば確かに姉がもう忘れかけるところだったわ。安全な場所から戦場を眺める、残酷という言葉以外何も言えないこの感触、わかるか？戦略目的か。砲塔を偽装したのに、それが弾薬を撃つためにあるわけではない。皮肉だと思わないか？寒いか？後でどう料理してやろうか。任務をきちんとこなそう。任務があるだけでどれだけ幸せなのか、そういつか思うようになるだろう。任務の報酬、いいね。あなたのメール、羨ましい。指揮官よ、戦場にはよく顔を出した方がいい。裏仕事を長くやりすぎると命の重さをいつしか忘れることになるわ。軍事委託が完了したようだが、次は私にも行かせてもらえないか？少し好奇心が湧くんだ。どんなに強くても、あなたのために戦う。これは勝利の味。これは失敗と恐怖に対する悔しさ。チェックメイトよ。自滅する者を守れる者はいない。あなたも私を従わせることができない無能な指揮官なのか。北の寒さと寂しさには慣れたつもりよ。今さら期待なんかしないわ。持たざる者こそ何も恐れず。しかしこんな勇気が本当に誇らしいことか。一番気分が悪いと思ったのは、待つべきか諦めるべきかがわからない時間だ。指揮官、あなたには待ち続ける価値があるのだろうか。ああ、なるほど。寒さに慣れ、孤独に親しんだつもりだが、人と交流する楽しさと、そばに人がいる時のぬくもりを忘れていただけか。でも今、それを思い出した。
これは、心のぬくもり。心の寒さと絶望を溶かすような。ダンケシェン、指揮官。北の女王は、もう孤独ではなくなったわ。昔の私にとって夏は蒸し暑い季節、ただそれだけだった。今はこの姿を見たらわかると思うが、行こう。皆はもう海辺に集まっているはずよ。指揮官、急ぐ必要はないわ。あなたを待つことはそれだけ価値のあることよ。指揮官、思いっきり羽を伸ばしておいて。普段の戦闘はこの安寧のため。休憩あってこそ私たちの闘志をよりみなぎらせられるのよ。隣にあなたがいれば、海の水平線を眺めているだけでも退屈ではなくなるわ。誤解されているようだけど、私は別に真相のお礼状でも何でもないわ。少し遊んでみようか。ビーチバレー。